殿のお顔に泥を塗る所業、まことに面目次第もござりませぬ。わしではない、その方の家中、また我が旗本の屋敷に恥をかかせたのじゃ。拙者はもうや殿のお役には立てませぬ。あれがそばにおると我を忘れてしまい。ならば離縁せよ。ご容赦くだされませ。長い年月を過ごしてまいりましたゆえ、今さら拙者は海保に思うておりました。マリコの父が謀反を起こした後もあれの命を助けてやれば、マリコはありがたく思うてくれるだろうと。されどマリコの氷のような素振りは変わりませぬが、死を賜りたいとそう繰り返すばかりで、何年経っても氷は溶けませぬ。それはあの男に対しては違うのでございます。殿、次の方々がお見えでございます。マリコはわしの申し付けに従うておるだけじゃ。そなたには欠けた資質じゃな。よいか、これより7日の間マリコに近づくことまかりならん。はっ。